はい、ということで、日本一が、日本シリーズ第5戦の前まで、カットしました、特に見どころはございませんでした。はい、では、さっさとね、結果の方を見ていきたいと思います。おお、広島が持ち直し、いや、だからパワー A になってる。2勝3敗だから、ただどっちにしまだまだ大栄の王手は変わりませんね。おお、広島がさよなら勝ちで五分に戻した。やべえ、うわあ、第7戦3勝3敗、すげえ。広島勢い的には広島、力的にはまあ大栄の方が。ここで誰が先発だ。これで、お、大栄だ。田上、うわ、3対0、完封だ。メンツすごくない？井口、柴原、松永、小久保、城島、バルデス、バークハート、吉本。広島はキムタク、東出、あれ小笠原、金本、ディアス、え、小笠原、え、どの小笠原え、あの小笠原、はい、これということでシーズンがこれで終わり、ドラフト、ではシーズン記録見ていきましょうか。表彰かな。お、坂本八太郎か、新人王。もちろん見ると岡本、ベイサーズいないです。テストライン、ゴールデングラブには行ってもおかしくはないけど、いない、はい、特にないので行きましょうか。まあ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 、バックもっと広げてほしいよ。どうしよっか、誰から行く。10人に1人行く、10年に1人。かぶるな、かぶるな、かぶるな。オッケー。あ、待って待って待って。で、野手行ったから、ピッチャーだね。うわぁ、太田取られちゃったか。一人ピッチャー欲しいよ、ね、素質抜群、速球派、将来性あり、右投げオーバー、左、面白は左、あ、ダメだ。カットって昔いたよね、あれ。飛びたいんだって。よし、よかった。うえぇ、拒否られた。やっぱりあれだよな、横浜が第一みたいなこと書いてくれてる人じゃないと断られる可能性が高いのか。プレイします、で、ちょっと待ってね、ちょっと思ったのよ、基礎指導がやっぱり高い方が、ちょっと藤田さん100で、あ、そっか、村のない育成に岡田さん、これのないっていうのは良くも悪くも、村のない育成の人って意外と基礎指導に、あ、この人は基礎指導に関しては強いけど、あれがない、
松永さんにしようか、内野安打。そしたら D。おお、星野さんがいる。研究心の村田長治さんかな。ジャオス。ピッチャーもそうだけど、村のない育成で影響力100で、うん、人指導もありきで、能力持ってない。あ、ちょうどいい人がいないな。そうすると、今中さんのまんまでいいかもしれない、ピッチャーは。コーチで中尾さんだと基礎指導 C で村のない育成で合格だと福良さん、自分中心でもいいのかな、逆に自分中心でバンド、むず。ああ。アペレージヒット。影響力だったし、絶対。村のない育成で早期アップ流し打ち、結構かいで去年間違えたから、ちゃんとしたい。ロドリゲスさ、どう、何人か切りたいっちゃ切りたい。年齢、三山さん、で小川、中も、伊藤、なっ、あ、まだまった。またやったー。また補強できひんやん。またトレードで枠開けなきゃじゃん。トレードできないもんな、オフシーズン。FA。また多分しようぜ。すげえ、セリーグ全、阪神が全部いった。あ、はあ、阪神もいった。すげえ、セリーグ全部いった。え、早くない？交渉下手くそかよ。石井博取れず先でクビになってんじゃないか。あ、星野先発なのか。遠山、川尻、シュールシュトロム、金田、前田、竹下。あれ、なんでその取れず先でクビになっ、いや、1.99 でクビになるのかわいそすぎるよ。あ、ショーツ欲しいな。クレスポ、ピッチャーは一人欲しいよね。ヤブタ、ヤブタってロッテのか。広いけ、三井だ、ナッツ、ワズディ、ショーツ行くか。いやー、先発できるやつ欲しいよね。星野行くか。
またトレードであれだな。できひんや。古木をサードコンバート、内川セカンドコンバート、バワーズ、川崎内野安打、福本も内野安打、この辺打撃練習でいいやろ、ね、まあ小川もそうね、種田、佐伯美久か、あーそっか、前からコーチ変わってないからか、ピッチングコーチは分かんないけど、お稲見ね、上がってんね、いい感じ。だけか、思ったより逃げなかった。わー、はい、3年目あまりなんか、なんで外野が消えてんの、程度活躍してくんないと。タイプの人とかっていうのはさ、基本的にさ、あれなのかな、変わんないのかな、タイプは。
った。沈めてみよう。状況見ながらね。セーブさんから、衝撃のトレードの申し込みが来ていたので慌てて動画を今ねちょっとこうなかなか毎度のごとく、うまくいってなかったんでちょっとこうカットして飛ばしてながら進めてたんですけど、ね、ちょっとねセーブからトレードの依頼が来ているということで、今確認したらなんと、中根さんと和田さんトレードしてっていう衝撃でもこの時はまだあれだった、いやでももう隠すってこの能力だもんね、なんでなん、どうした、何をちまよった、マジで。和田さんはでも FA で中日に行ったはずだから受けます。いやこのトレードはでかい、マジで打線がちょっといまいちしっくりきてないんで、ね、申し訳ないけどありがてえっす。4番じゃない、あでもねベーンがねちょっと今年は去年なんか格変選手なのかな、ベーンはいい感じなので、ちょっと和田さん、和田さんあげるか、いやマジか、マジか、ちょっとマジか、誰を出したの、小川君の和田さん外野いっぺんなのか、何人かトレードはねしようとしてたんですよ、枠がまたカツカツなんで、また戦力外戦力外に誰も戦力外にしなかったんでね間違えちゃったんですよ。いや、マジでさ、でもさ、これ、和田4番でしょ。いや、ワンちゃん、和田、ここじゃない ?3 割組み。でね、ムネリンを、1番で起用してるんで、やっぱり、通常だと、拓郎さんがね、ちょっといまいち調子が上がってこないんで、控えの率ひどいな、しかし。石吉人が打ってる。グランもね、言うて悪くないから、これでちょっと回してみよう。番長が悪いな、調子が。よしみ。うそん。娘リード時じゃなくて、リハインドでいいんですよ。いやこれちょっといいから回してみます。はい、その後は特に見ることがなくてまた仕事になってしまいました。補強に関してはもう外国人の、トレードもできなくなるので、新人を、どれを取るかというのを極める力があります。現時点で、ヤクルトとは4ゲーム差、シーマル 17.5 ゲーム差の再開です。とりあえず上位3チームに負け越してるっていうのが大きな要因だと思います。1番はやはり、投手陣の、で不調が大きいと思います。ちなみにトレードで工藤がやってきました。工藤と、巨人から工藤、オリックスから藤井を獲得しております。和田さんが来たんでもう一人なんとかなるかと思ったけど、他のそれ以外が活躍してくれるのでどうしようもない。ベーンは少々成績の割に得点圏が悪いのかなると、5番和田さん、5番和田、4番佐伯、3番ベーン、
ちなみに規定未到達ながら中村さんが3割8分5厘、石吉人さんが田中さん8厘、宗里のやることが8厘となっております。ちょっと打順の方を、拓郎さんがいまいちっていうのが一番ちょっと想定外だったかな。昨年までね、調子が良かった選手がことごとく調子がよろしくないっていうのがちょっとね、グスマンもなんて思うんですけど、星野さんもピッチングコーチにするかな。番長が一番だ。1番の誤算は番長5点5点台ちょっと想定外ということで、ショート7名7名7名と今週に勝ちに残せてね、とりあえずロドリゲスとかバワーがトレードで完成しましたということで、なんとかね、最下位脱出を目指して残りのシーズンも駆け抜けたいと思いますので、いきますよ、ということで、巨人が大手のところまで、来ました。次の試合で巨人が日本一になるのか、ダイエーが、逆大手をかけるのか、ジャイアンツが勝ちました。はい、ということで今日もう、1年が、終了となりました。ではドラフトですね。あれを見るの忘れたね、何ゲームかみたいな超高校級の松君の方かな。いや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 、なんで競合がねえんだよ松、超高校級の松だからあれがねえんだ、くじ引きがないんだな。でピッチャーいけないから野手、天下一品の打撃、登録人数オーバーの指名不可で指名できないのは辛いの。天気一品の打撃、2人とも横浜、第一横浜って書いてあったから大丈夫でしょう。マジか、基礎指導 D ではもうあれなのか、悩ましい。基礎指導にあれか、もう全部るか、隅掛布、王さん、なるほど、そういうことか、意味が分かった。大家さんで
キャッチャー、え、角田の外野手みたいな、70%。ちょっとね、今年はちょっと間違えないようにしたいね。工藤もいいけど、そうするとこれあれかな、変えたばっかりの選手も、あれコーチもあれなのかな、なっちゃうのかな、どうなんだろう。これ一覧を見るにして、さっきまたやり変なあれにならないか不安。ああ、なぜそうなっちゃうんだよな、間違えちゃう。こうなっちゃうんだな、もう一覧を見ちゃダメなんだな。やらかしたわ。 FA がそんなに活発じゃないよな。能力みたい。いやこれでみんなそんな行くのマジで。あ、できねえんだ。セーブ。野手はいっぱいやってんだ。ピッチャーしか取れないのか。伸びとあれが2人になってる。伸びでも、ああ伸びそうだね。先発転向とかってできないんだな。マジか。
ふう。パーヒッターを覚えらさせられる選手がいないじゃんか。はーい、またちょっとあれだな、またいっぱいなんでね、枠がね。また選手を入れ替えつつ、やっぱピッチャーの補強を優先したいなと思う。だからちょっと枠を開けて外国人取ろうかなと。思います。まあちょっとその辺様子を見ながら。ちょっと序盤の選手の、調子を見ながら、あれは決めていきたいなと思います。ポジションとか補強の感じはどのぐらい、あれがまだいまいち分かってないからね、その影響力とかの、影響っていうのなんで、ちょっともう少し様子を見ながら、移籍は考え、いろいろ考えていこうと思います。よし、ではまた、いい感じかどうか分かるまでカットしたいと思います。